はい、こんにちは、ペースプ。よろしくお願いいたします。今回の動画はですね、昨日から激アツラインナップで OB 第5弾が登場しているんですが、まあ、そのイベントとして、そのランキングイベントとして登場したプロスピ応援団をですね、まあ、毎回恒例のですね、爆速累計回収してきたので、まあ、今回の動画ではですね、まあ、その累計までにかかった時間、エナジー数紹介してから累計回復。で、さらにですね、今回 OB 第5弾ではですね、個人的に結構欲しい選手が多いので、まあね、エナジーもあるので、ガチャ30連も引いていこうかなと思いますので、まあ、累計までにかかった時間、エナジー数気になるよという方や、累計回復ガチャでの神引きが見たいと思っている方はですね、この動画最後までご覧いただければなと思います。でですね、この動画が少しでも面白かったためにあった OB 第5弾の累計で神引きがしたいと思っている方はですね、高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では早速、本題の方入っていきましょう。ということで、累計回復していきたいかと思うんですが、その前にですね、累計回収にかかった時間とエナジー数、紹介していこうかなと思います。まずかかったエナジー数の方から紹介しますと、まず開始時点のエナジーがこちらの938エナジーで始めました。で、イベント終了時点のエナジー数がですね、846エナジーで終了させることができましたので、まあ、消費エナジーといたしましては92エナジーの消費でこのイベント1から累計まで初日で終わらせることができました。で、まあ、昨日の動画でも言っていることなんですが、まあ、このイベント累計回収するだけで50エナジー返ってくるイベントになってますので、まあ、実質の消費としてはですね、42エナジーの消費で、まあ、1日でね、終わらせることができました。で、続いて、かかった時間の紹介なんですが、自分自身ですね、このイベント昨日の21時から9時から始めて、終わったのがですね、24時20分。まあ、0時20分に終わりましたので、まあ、かかった時間としてはですね、3時間20分で、まあ、このイベント1から累計まで終わらせることができました。で、やり方としてはですね、完全全試合自操作でやってましたので、まあ、自動でやってた方のお話聞くと、自動だと2時間ぐらい。で、自操作だと、まあ、約ね、まあ、3時間から3時間半かかるイベントになっているのかなと思っております。で、自然回復で終わるのかという話なんですが、今回からですね、まあ、獲得したエールポイントの累計数ではなく、まあ、入団希望したね、応援団員の累計数で報酬が獲得できるように変わりましたので、まあ、今回からですね、まあ、前回までは自然回復で終わらないイベントだったんですが、まあ、今回からね、自然回復で終わらせることができるイベントに変わっております。で、まあ、累計撤退をお考えの方はですね、まあ、次に、まあ、2、3日後に来る A ランク以上確定スカウトはですね、まあ、引いても累計回収には全く影響ございませんので、まあ、A ランクの選手ね、欲しい方は引いてもいいかと思うんですが、まあ、イベントの進みには全く関係ないところになってきますので、まあ、累計撤退を考えている方はですね、まあ、2、3日後に来る A ランク以上確定スカウトは、まあ、引かなくていいガチャとなっております。で、具体的なやり方などについてはですね、昨日の動画で詳しく解説してますので、まあ、気になる方はですね、概要欄のリンクからご覧いただければなと思います。はい、ということでですね、早速累計の方を引いていこうかなと思うんですが、今回のね、欲しい選手、まず紹介していきますと、佐々木誠選手、古田選手、あと金本選手、あとアーティストの選手3人ですね、石井選手、山崎選手、大島選手、このね、6選手、12分の6が自分の欲しい選手になってるので、いや、まずはこの大事な累計回復。さあ、頼むぞ。ここで12分の6、2分の1欲しい選手なので、ここで神引きがしたい。さあ、頼むぞ。マジで、2分の1で欲しい選手なんで、いや、今回ね、OB 第5弾、マジで激アツなラインナップできたと個人的には思ってるので、いや、マジでこの累計の引き、まあ、とりあえずね、ガチャも引く予定なんですが、この累計の引き、マジで大事。頼む。12分の6、2分の1、来い！ナイス、これはナイス。代打持ってますよね。いや、12球団オーダーでも代打で結構使えるんじゃないか。さあ、続いてガチャ30連かな、引いていこうかなと思います。さあ、まずは10連目ですね。さあ、頼むぞ。いや、確定外でね、30連目で OB 第5弾の選手1人確定なんですが、まあ、確定外で1人はね、出したいですね。で、まあ、侍ジャパンセレクションとこの OB 第5弾、どっちを引けばいいのかっていう問題なんですが、まあね、純正の方はね、OB 第5弾優先なんじゃないかなと思っております。まあ、特にね、最強決定戦、純正最強決定戦を頑張ろうと思っている方はね、まあ、特にね、OB 第5弾は引いた方がいい。まあ、結構必須級の選手多いんじゃないかなと思うので、まあ、純正をやってる方はね、まあ、侍ジャパン、おお待って。待って。これって OB 30% かな、多分。いや、マジか。いや、最近引き来てるぞ。いや、どこで来る？来い！ビシエド。30% 引けず。いやでも待って、初獲得だわ。いや、極みにできた気がするな。いや、人生、いや、これナイスナイスナイス。いや、2枚引きワンチャンあるんじゃないか。いや、な、OB の A ランクが欲しいな、なんなら。今ね、極みにできるのが、佐々木誠選手と、
あと古田選手か。この 2名しかね、極みできないので、OB の A、OB、こい!じゃあ、ウーさん。はい、ということで、20連目、引いていきたいかなと思います。いや、マジで最近ガチャ運がやばい。この前もね、あれか、なんだっけ、限界突破コーチ付きガチャで、藤井さん獲得することできたので、いや、マジで最近ガチャ運が来てる。波がやばい。もういい時と悪い時の差がすごい、もう自分のガチャ運の。いや、まずね、限界突破要因の OB の選手が欲しいですね。まあ、なんだかんだ。さあ、頼むぞ。ここ OB の選手、A ランクは 20% だったかな、さっき見た感じ。いやー、ないか?いや、なら、頼む。A ランク来い、A ランク。A が欲しい。限界突破の A。まあ、特に金本さんの A。いや、ひとりさん。B はいいんだ、B は。金本さんの A が欲しい。金本さん!キャーひとりさん!さあ、ということで気づけば最後、30例目、引いていきたいかなと思います。まあ、今回 OB 第5弾走ってる方多いのかな?どうなんだろうね。ランキング結構、どうせね、熾烈になると思ってるんですが。おー、いいね。演出いいよ。でも流れもしなかったからな、2枚引きはないのかな。いやね、さっきね、大島選手を獲得することができたので、あのね、残るは12分の5ですね。まあ、被りは絶対にやめてほしい。やばい、フラグ立てた説はあるが、被りは絶対にやめたい。大島選手以外の5選手かな。12分の5。まあ、特にね、佐々木誠選手と古田選手と金本選手。この3選手が特に欲しいかも。アーティストじゃない方が欲しい。あー、林さんはナイスナイスナイス。さあ、頼むぞ。侍ジャパンセレクションも引こうと思ってるんでね、ここでいい引きをして侍ジャパンにつなげたい。さあ頼む。さあ最後か。さあ頼むぞ。12分の5が欲しい選手。来い!かー!まあいいか。当たりか。いや当たりだな。いやまあまあまあ、まあまあいい引きができましたと。まあ特にね、山崎選手もしかしたら来年ね、中日版の広角アーティスト版で出るかもしれないと。いうことがあるので、まあ、とりあえずね、限界突破コーチ使うかはわかんないですが、まあ、とりあえず育てようかなと思っております。はい、今回の動画ではですね、まあ、累計までにかかった時間、エナジー数紹介してから累計、さらにね、ガチャ30連引いていったんですが、まあ、ね、30連と累計で、まあ、まさかのね、アーティストの選手2選手獲得できたのは、今思えばね、かなり神引きだったなと思っております。まあ、ということでね、まあ、皆さん累計回収した方やガチャ引いた方、ぜひね、コメントで結果教えていただけると嬉しく思います。ということで、最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がですね、少しでも面白かったためになったらと思った方はですね、チャンネル登録、高評価ボタン、よろしくお願いいたします。ではまた、次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。